今日はひき肉オムレツを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、ひき肉オムレツを作っていきたいと思います。今回ね、ひき肉オムレツなんですが、ひき肉の他に玉ねぎとあとはじゃがいもを入れてボリューム満点なオムレツにしていきます。卵をふわっと仕上げるコツや、あとはですね、綺麗に卵を包む方法などもご紹介していきます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに具材の材料をご紹介します。材料はこちらです。合いびき肉、玉ねぎ、じゃがいも、ウスターソース、ケチャップ、お砂糖、有塩バター、塩コショウ、こちらの材料で具材を作っていきます。まずひき肉ですね。今回は豚と牛の合いびき肉を使います。お好みで豚ひき肉でも OK です。そしてひき肉以外にあとは玉ねぎとじゃがいもを使っていきます。こちらのね、中の具材はお好みでね、いろんなお野菜を入れていただいても OK です。人参とかね、ピーマンを入れていただくとよりね、野菜たっぷりで栄養満点なオムレツに仕上がります。こちらはお好みでやってみてください。そしてじゃがいもなんですが、こちらは今回男爵芋を使います。じゃがいもに関しましてはお好みのものを使用していただいて OK です。それでは続いてオムレツの卵の材料をご紹介します。材料はこちらです。卵、お水、塩コショウ、そして焼く時にバターとサラダ油を使っていきます。まず卵なんですが、今回は L サイズの卵2つ使っていきます。こちら M サイズを使っていただいても OK です。M サイズを使うと中の容量が少し減るので、卵の量が少しね、少なくなるぐらいなので M サイズ、L サイズどちらを使っていただいても OK です。そしてお水に関してなんですが、卵にね、お水を加えていただくことで卵のタンパク質が緩んで柔らかい食感に仕上がります。こちらは牛乳でも大丈夫です。そして卵にね、塩コショウで少し味付けをしていきます。こちらはお好みで OK です。ということで早速作っていきたいと思います。それではね、早速作っていきます。まずはじめにね、じゃがいもの皮を剥いてください。あとはね、じゃがいもの芽がある時はこちらも必ず取り除きましょう。はい、このように皮を剥いてください。そしたらじゃがいもだいたいね、1センチ幅に切っていきます。はい、このように切ってください。そしたら続いてここにお水を入れます。で、このようにだいたい5分くらいですね、水にさらしてアクを抜きましょう。それでは続いて玉ねぎですね。こちらはみじん切りにしてください。やりやすい方法でね、みじん切りにしてください。はい、玉ねぎはこれで OK です。それでは続いて卵を溶きほぐしていきます。まずボウルに卵を割り入れましょう。そしてまず軽く溶きほぐします。で、軽く溶きほぐしたらここにお水とあとは塩コショウを振ります。そしてよく混ぜましょう。このようにね、卵に少しお水を入れて卵のタンパク質を緩めることで卵がふわっと柔らかい食感に仕上がります。はい、このようにね、卵はしっかりめに溶きほぐしておいてください。はい、そしたらこちらのじゃがいもも5分経ったので水切りします。水切りしたら水分をね、しっかり拭き取ります。で、水分を拭き取ったらボウルに入れて、そしてふんわりラップをかけて電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、加熱が終わりました。ラップを外します。やけどしないように注意してください。あとはね、少しくっついちゃってるので軽くね、このようにほぐしておいてください。はい、じゃがいもの準備はこれで OK です。それでは具材を炒めていきます。まずフライパンにバターですね。そして火にかけましょう。これで一度ね、バターを全体に広げます。火加減は中火です。で、半分ぐらいバターが溶けたら、まずここにひき肉を加えます。そして塩コショウを振りましょう。一度ね、さっと混ぜていただいて、玉ねぎを加えます。これでね、まずこの2つを炒めていきます。はい、でこのように火が通ったらここにじゃがいもを加えます。そして炒めましょう。じゃがいもにね、このひき肉の油を吸わせるイメージですね。これで具材全体に火が通ったらここに味付けをしていきます。
まずお砂糖ですね。続いてケチャップ、そしてウスターソースです。でこれで炒めましょう。火加減はねずっと中火で OK です。全体が均一になるように炒めていってください。これでだいたいね1分から2分ぐらい炒めて完成です。ケチャップはねしっかり火を入れることで旨味がアップして美味しい仕上がりになります。はい、これで OK です。このように馴染むまでしっかり炒めましょう。そしたらこちらの具材は一度取り出します。それではね、卵を作っていきます。作る前にこのようにお皿に少し大きめのラップを敷いておいてください。こちらは必ずね、作る前に準備しておきましょう。そしたらまずフライパンにバターと、あとはサラダ油を入れてください。このね、2つの油を使うことで卵がね、フライパンにくっつきにくくなります。そして火にかけましょう。火加減は中火です。このようにサラダ油とバターを合わせながら伸ばしていきます。でこのようにじわじわじわっとバターの音がしてきたら卵を流し入れます。あとはね、この卵が固まってきた部分からこのように混ぜていきます。大きく大きく混ぜて、そして卵のね半熟状態を作っていきます。でこのね縁のところから固まってくるので、固まった部分を中央に寄せて、そしてまたね生の部分を外側に持ってくるイメージですね。このようにトロトロの半熟状態になったら少し形を整えて、でこれで一旦火を止めてください。そして火を止めたらここにね具材をのせていきます。火を止めてるので焦らずにねこの作業は行ってください。全体に具材を広げます。この全体にね具材をのせることで重みがついてフライパンから卵が離れやすくなります。なのでできるだけ均一になるように、縁の部分はね1センチぐらい残して真ん中にねのせてください。そしたらもう一度火にかけます。であとはねこのようにちょっと周りを剥がしてからフライパンを上下に揺すってください。そうするとだんだんねフライパンから卵がねスルッと剥がれてきます。これわかるかな？かなり卵が動く状態です。このぐらいになったら OK です。そしたら火を止めます。火を止めたら先ほどのお皿を用意します。そしてここに出しましょう。スッと置きます。でこの時ねフライパンの縁がラップに当たらないようにだけ注意しましょう。ちょっとこっちはみ出ちゃったんですが、この両端を持って端と端をくっつけます。あとは両端をねキャンディー状に縛ります。このようにキュッと縛ってください。こちら側も同じようにキャンディーになるようにキュッと絞ります。こんな感じで、あとはくるっと回転させて、ちょっと熱いのでキッチンペーパーを使って形を整えてください。はい、このようにオムレツの形にします。あとはねラップを剥がします。両端をピュッとこのように広げて、そしてこちら側に引っ張っていきます。スーッと。そうするとね簡単に取ることができます。はい、これで綺麗なオムレツの完成です。それではね最後盛り付けたいと思います。はい、これでひき肉オムレツの完成です。こんな感じに仕上がりました。最後はねこちらケチャップをかけてます。こちらはお好みでやってみてください。それでは中をねちょっと割りたいと思います。はい、中身はこのようにひき肉がたっぷり入って美味しそうに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ボリューム満点ですね。ではいただきます。内側の卵が半熟です。すごく美味しいです。なんかすごくね懐かしい味がしますね。そしてこのねひき肉の具材と卵のバランスが最高です。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のひき肉オムレツのポイントです。まずですね、今回ひき肉と一緒に玉ねぎとあとはじゃがいもを加えました。その他に人参やピーマンを入れていただいても美味しく召し上がっていただけます。お好みの具材で作ってみてください。そしてじゃがいもに関しましては一度水にさらして、その後電子レンジで軽くレンチンしてください。レンジでね一度加熱していただくと炒める時間をね短縮することができます。そして卵についてなんですが、卵にはねお水を加えてください。そうすること
ことで卵のタンパク質が緩くなって卵がねふわっとした仕上がりになります。こちらはお好みで牛乳で代用していただいても OK です。そして卵を作る時のねポイントなんですが、まず卵を作る前にお皿に大きめのラップを敷いておいてください。卵に使う油なんですが、バターとサラダ油を使ってみてください。そうすることでフライパンから卵が離れやすくなります。卵はですね、加えたら固まった部分からよく混ぜてふわっとした半熟状態の卵に仕上げてください。そして半熟状態になったら火を止めて具材を全体に広げるようにのせてください。そうすることで全体に重みがつくのでフライパンから卵が離れやすくなります。そして具材をのせたらですね、もう一度火にかけて、そして上下に揺すりながら軽く加熱してください。卵が冷たい状態だとフライパンから剥がれにくいので火にかけながら揺すってください。そしてフライパンを揺すって卵がフライパンから離れたのが分かったら、その後すぐに用意しておいたラップの上に出してください。この時にフライパンがラップにくっつかないようにだけ注意していただけたらと思います。あとはですね、上下をくっつけて、そして両端を縛ってキャンディー状にしてください。そしてキュッと両端を絞ったら裏返して、あとはキッチンペーパーで形を整えて仕上げてみてください。このようにね、ラップを使っていただくことで表面をきれいに保てるのと、あとはね、焦らず作れるのでいいかなと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はひき肉オムレツを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。